例えば頭に視聴覚を補填するデバイスがついてるの、これ売ってますからもう。でこの状態ならあらゆる言語は日本語に変換できるし、もしくはあらゆる計算は僕の見た目では解けた状態でしか存在しない。ちょっと待って、ちょっと分かんない、ちょっと具体的に、はい、それつけてると人が英語で喋れば落合さんは日本語で聞こえるわけ。時間差はありますけど。どんぐらい？そうだな、今で言うと6秒ぐらいですかね。あ、そう。じゃあ今で6秒なんだけど、中国語でもインドネシア語でも何でも日本語になる。はい、そのうち今なります。なる。そう、今なります。字幕が出るんで。字幕は出ます。であと見た文字が日本語に変換できるもできる。そうすると英語や中国語を勉強する必要は全くない。いや、それはどうだろう。いや、それをその適当な文を作るのは今のところは人なんで。あ、でそれに関して僕の議論があるのは、例えばディープラーニングの構成セットをディープラーニング自体で作る研究は今だいぶ盛んです。ちょっと分かんない。いや、今ディープラーニング要はそのディープラーニングの今いろいろな分野にプログラムみたいなものを作って、こういう風にしてデータを入れて、まあ、こんな感じでやるとうまくいいアウトプットが出ますよねみたいなものを作んなきゃいけない。人間作ったんですよ。でそれをディープラーニング自体がディープラーニング自体で作れるようになる研究を今進めてる人たちがいる。そんなこと全部人工知能やってくれたら人間やることなんてつまんないじゃん。こういうものを学習してこういうものを出したいっていう風にこう目標、この学習からこういう学習結果を出したいっていうデータセットとかも。ちょっと待って、今の話分かんない、僕理解できない。いや、ちょっと待って、はい、さっきから話がね、宇宙船になってて、はい、もう AI の話って僕正直言って去年1年間で40回ぐらい講演させられたんだけど、うん、そこで出てくる問題ってね、いつも AI は敵か味方かとかね、うん、ターミネーター出てるか出てこないかって話になるんだけど、うん、出てこないよっていう話をね。ターミネーターって何？ターミネーターって要は人工知能が映画です。